どうもこんにちは。今回はですね、1年間ぐらい使ったこういった焚き火台だったり炭起こし、もうねだいぶ錆びたりとかしてるんで、この辺をですね今日は手入れしようかなと思います。手入れをするために買ったものなんですが、まず左から、セリアで買ったクレンザー、魚焼きグリルとか五徳とかに使うような焦げ落とし、それと錆落とし、あとセスキ炭酸ソーダスプレー、あとはたわしと、あとブラシですね、金属ブラシ、それと、手袋、この辺を買ってきました。じゃあまずはね錆落としからやっていきますか。今日はあの台風が過ぎたばっかりでまだ風が強いんですが、早速やっていきましょう。錆放題でしたが、ちょっとはね変わっていくといいんですけども、はい、こんな感じでですねある程度きれいにしてみました。まだ錆が残ってる部分もあるんですが、これはね結局下に敷くだけのものなので、まあ、これぐらいきれいになったらいいんじゃないかな。ということで今度はこの底の部分いってみましょうかね。底の部分はまず汚れ落としからいきましょうか。とりあえずこれで流しましょうか。これで一回流しましょう。だいぶ綺麗になってきたんで、もうちょっとですね。はい、こんな感じになりました。
最初と比べるとだいぶ綺麗になりましたね。さて、じゃあ次が今度はちょっと大物なんですが、これですね。まず洗うところから始めましょうか。感じでですね、まだ濡れてる状態ですが、だいぶ綺麗になったんじゃないかなと思います。この外側のフレームはそもそもですね、直接火に当たったりしない場所なのでピカピカな状態ですね。この中、内側はですね、どうしても焼けてしまうので、この焼けた部分っていうのは落ちないのと、あと落としたとしてもどうせまたすぐ焼けてしまうので、このままにしてます。で、この底編みも錆びてたのである程度綺麗にしました。一番下の底の板ですね、底の板はもう焦げたりとか汚れたりとかしてましたけども、クレンザーで磨くとですね、かなり綺麗になりました。1年間ぐらいですね、このままほったらかしだったので、これでまたですね、気分を新たに使えるんじゃないかなと思います。さあ次がこれです。これは、炭の火起こしですね。火起こしも外に置いたままだったので錆び放題ですね。できる限り綺麗にしていこうかなと思います。
ちらがですねある程度サビを落として手入れをした焚き火台になります。でこちらが炭の火起こし、だいぶ錆びてましたけど、ある程度は綺麗になるもんですね。それとですね、焚き火台の下に火の粉だったりゴミがいかないようにと思って買ったプレート、結構大きいプレートなんですけども、これもねだいぶ綺麗になりました。これはそもそもですね汚れてるだけで錆びてなかったんで、これは簡単でしたけどね。さあこんな感じで綺麗になったところで、この辺りをですねどんどん使っていこうかなと思います。皆さんもですね今回の動画見て、そういえば磨いたりとかしてなかったなということがあればですね、ぜひ磨いてみてはどうでしょうか。それではまた次回に。